まあ多分すぐに行けると思うんだよな。朝廷より下来たぞ。いよいよ官位もらえるかな。昨今は物騒、まあいつもの根性だね。さあどうだ。じゃあいずれは任官される。ふざけんな強欲公家どもが。調略風文毛利家行きましょう。大内家滅亡出た。行きましょう。大内家は平安末期から周防の神の職にあり、室町期には西国一の実力を持つようになった名門中の名門である。大内政広は応仁の乱で西軍の重鎮となり、その子大内義興は細川隆国と結んで上京。管領大として幕政を取り仕切った。管領大なんだからすごいよね。義興の子義隆も在国の戦国大名としては異例の12位なのかこれまで昇進し、栄華を誇ったが末春方の謀反により命を落とした。愛ゆえに大ネジ厳島。その春方が厳島の戦いで戦死すると、春方ありきだった当主義長の威信も失墜。大内家は水運の一途をたどる。これは毛利元就の膨張経歴だね。末春方を滅ぼした毛利家の魔主はついに魔主ってついに大内義長の目前にまで迫ってきていた。明家の終焉の時は近づきつつある。わしが何をしたというのじゃ。なぜ毛利元就わしを敵視する。春方を討たれた、こちらが恨むならともかく。春方を討たれたっていう言い方もあれだしな。なんかでもやっぱ戦国大名としての気概はないよね、こういう言い方を見てるとさ。思えばわしの人生とは何だったのか。末春方が大友家からわしを迎えて先代の義高殿を追放し、西国一と言われた大内の当主となってもわしには何の自由もなかった。全て春方が実権を握っていた。まさに傀儡政権だね。わしは何のために九州から養子に参ったのじゃ。操り人形になるためか。その通りなんだよな。あの春方を討った毛利がとうとう大内の本家に攻めてくるとはな。わしにはもう春方のような軍師もおらぬ。いやこれだからさ、まあでも大友と繋がっちゃってる時点でないだろうけど、毛利に下るっていうのね。春方憎しっていう吉永さ、この大内義長も春方が嫌いだったんだったらさ、同じく春方を討ちたいさ、毛利元就と組むっていう道もなかったのかね。すでに大内家の主だった武将は討たれるか逃亡しており、毛利軍が包囲する長福寺には義長のほかわずかな兵しかいなかった。もうこうなったら降伏もクソもないよな。家紺を立つために皆殺しっていう話だもんね。神輿として担がれた挙句、隠したと見ていたこの毛利に追い詰められるとは。大内義長殿、さても哀れな御仁だのう。ねえ、本当に。だが、ここで滅んでもらわねばらん。ははは、ちょっと待って。おい、超えてく。肝心なとこパワーアップし損ねてるぞ。まだこれあったのか。だがここで滅んでもらわねばらんっていうやつね突如元就から安心するやつあったんだこれ。そうか、栄華を誇った家といえども力を失えば新たなる力に後を譲ってもらわねばらん。いやマジで何なんだろうあれ。西国一の大名跡たる大内家を倒し、毛利の名を新たな中国の雄として響かせる、轟かせる。これも戦国の世の習いよ。そっか、大内を倒した毛利家っていう風に箔がつくのか。ふっ、新たな時代に不要な人間がいつまで愚痴をこぼしても仕方ない。残された道は速やかに後進に譲るのみか。いやここでね、いやなんか本当に考えてみろ、この人を、この人もかわいそうな人だよね。ならば最後だけはせめて名家の幕引きにふさわしく立派に切腹して張ってみせようぞ。誘うとて何か恨みんと聞きては嵐のほかに花もこそ散れ。こうして
平安時代以来の名族大内家は17代400年の歴史に幕を下ろした。すごいよねこれね。え、だってともすれば江戸幕府よりも長いわけでしょ。すごいよね。それに代わって大内家を滅ぼした毛利家が新たなる大大名として中国地方に君臨するのである。王朝計略なれり。大内家が滅亡し、所属武将が毛利家に加入、大内義隆が死亡と。そう、毛利元就ってさ、こっから面白いのがさ、なんて言うんだろう、身の丈以上のことはするもんじゃねえぞって言って、状況はそもそも頭にないんだよね。でも領土を広げようと西に行こうとしてんだよな。これ毛利元就って九州北部を取って明とかと交易してさ、で力を蓄えるみたいなことを考えてたのかね。どうなんだろう。まあ知る由はないけどね。まあ我らの目標を続けていきましょう。これ破壊議員じゃないねえ。小出秀政やらせてみる。少し難しいお役目となりましょう。慎重にご判断あれ。いや、ここはその息を買おう。早速始めます。わあ、頼む。失敗すんなよ。失敗したら分かってんだろうな。机の下に潜り込ませてそこをへし切ってやるからな。もう確保しとけよ。さあ、長島町包囲。まあ強行してるのか。え、これ強行いけるか。壊滅したね。あ、違うわ、黒人衆が撤退したのか。豊洋、まあ豊洋は行きますが、これ大丈夫か強行で。じゃあ織田信清兵力36って何すか。帰ってください。いや、これは権六の出馬を願うかね。行きましょう。あ、包囲したね。おお、やるじゃねえか。ほら、机の下から出てこい。へし切るのは勘弁してやろう。あ、落ちたな。破壊が物言った今ね。やるじゃん。勢力目標維新を達成しました。これ同期はますます発展しましょう。あ、しまった。攻略目標にしてきゃよかったね。特別報酬を獲得。ケースや、え、でかっ。あ、帰還してもよろしいですよ。金3000もらったんだけど。え、これでかねえ。いいじゃないですか。なんかどいつもこいつもホロシュー結成しろって言ってんな。え、ホロシュー結成する。常備兵制、馬術指南いいな。ねえ、馬術指南いいよね。いや、でもまだな、制度改新を進めたいよね。それより先に制度改新に本拠で攻城戦可能、防衛拠点コマンドの解放。これ新しいやつやってみっか、試しに。できるし。構わぬぜ。ホロ州はまあそもそも武将がいないからできないか。なるほど。あ、なるほど、これで鳴海城で防衛戦ができるようになるって。え、でもそしたらさ、本拠って最前線に置くべきものなの。その攻城戦の防衛ができるようになるってことはどうなんだろうね。総国高を達成しました。え、なんか結構、あ、労力プラス1、これありがたい。名古屋勝康は強い不満があるとの噂で、いつ出奔してもおかしくないようでござるが、殿が直々に引き止めるよ。もちろん殿、特に約束などはしていなかったはず。急に来られても困りますぞ。もう膝ガクガクいってんだろうね。ははは、バレてるバレてるってなってろ、おい。股の間が濡れてるぞ、勝助。どうした、まずは座れ。そなたの話を聞けていなかった。不満や望みがあれば聞こう。今は遠慮はいらぬぞ。勝助をこう机の下に押し込みながらね。不満、いや、望みを聞いてください。それがしに大市がある城の領地をぜひとも任せてほしいのでござる。ほう、あ、別にそれはいいんじゃない？ねえ。あ、しかも長島か。え、いいじゃんいいじゃん、別に。え、くれてやるよ。ねえじゃねえ。え、どこの話だよ。あ、
ここ落合？ああいいよ別に。もうやってくれやってくれ。これプラス43か。足りないのか。いや身分も別にいいし。え、金？交渉値足りねえ。おい。え、ダメじゃん。え、これ10年とかできる？あ、できるね。20年。いや、まあいいよ、20年じゃあやるよ。20年は長えぞ、お前。うむ、これならば大ずると言ったそう。何様だ、お前。心境は何だ？あ、こういうの見れるんだね。特に関心を持たないマイナス20。強い不満を常に抱いているマイナス20。特に関心を持たないマイナス20はおかしくね？やる気を失ってるってことだから。じゃあ、ほら、20年押し込んでやるよ。精神性、言ったな、あいつ。言い放ったな、精神性意と。精神性意の言葉は、軽かあねえぞ。さあ、とりあえず長島城、治療を与えたんだけど、侍大将がいなくてさ、上司が任命できないの。いや、参りましたな。温厚交渉、ま、出世はしてんだけどね。それじゃあ足りんのよな。まあ、とりあえず代官をね、また任命しときましょう。しかし、吉本の勢いすごいな。吉本様ね、すいませんでした。あの津、あ、工場戦してる、一大事でござる。今川家が六角家の防衛拠点であるあの津城を陥落させたのこと。いや、めでてえ話じゃねえか。ねえ、吉本様が落としたんだから。あ、これ何、へえ、イフ AI 版も飛ぶんだ。へえ、面白い。ありえぬ。おお、六角家に勝つとは見事、今川家もやるものだな。何様の味方として嬉しいことだ。はあ、え、面白い。あ、しかも主人不可になってる。これは今行くべきだわ。え、白猫ババしてえな。でも米がないんだよな。今さっき攻めたばっかりだからさ。いけるかな。猫ババしたいよね、白ね。行ってみる、行ってみ、見ようか。出陣する。制度開始2、発令。これで制作制度開始2を発令したため、城役割から防衛拠点の設定が可能になりました。防衛拠点と本拠地では、あ、なるほど、防衛拠点が攻城戦の対象にもなるんだ。へえ、あ、面白いね。じゃあ最前線は別に常に本拠地じゃなくてもいいってことね。いや、そうだよね、それはね。不思議だったんだよな。風文、六角家で起きた事件のいきさつ。え、これは観音寺騒動、六角義方解明か。あ、これまだ義晴でもないんだね。読めん、義筆なんかな。近江の大名六角義方は隠居して、この義助なんかな、義筆なんかな、なんだ、義助っぽいに家督を譲ると家臣らに宣言した。義助って言うわ。これよりわしは出家して上帝と殺す。以後は義助を補佐し、六角の家を盛り立ててくれ。ね、そう、弓の名手なんだよ。弓の名手の割に、あの上帝能力値は低いんだよね。日置流か、日置流の免許改定をなんか無理くりもらったとか、そんな話じゃなかったっけ、上帝って。黙ってる。だが新当主となった義助は家臣からの人望が薄く、当面は義方改め上帝が実権を握り続けるほかなかった。どんなだよ。義助はまだまだ若い、しばらくはわしが補佐せねばなるまい。父上は家督を譲ると言われたのに実権を譲りにならぬ。家臣も言うことを聞かぬし、えい、ー、いや、もうなんかダメな子代表みたいなさ。お前も結構いい年なんだからな。いい加減にしろ。上帝の出家から始まった親子の微妙なすれ違いによって、この後も六角家中には不協和音が響き続けることとなった。
さあ、まだ観音寺騒動は起きないんだね。大垣城を取ろう取ろうと思ってんだけどさ、こういうさ人参を頭の前にぶら下げられると行かざるを得ないなって感じになっちゃうんだよね。米がないな。ないけど一応この木に進化はなんと決めない。いやすいませんね、織田家の家訓なんですよ。岩倉氏怪獣よしよし、5日ダメだ。帰ろう。帰れるかな。帰れなそう。いや米がないな。でもやっぱり、いやでも落ちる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 落ちてるわ。よし、えちょっと待って、もうすごいじゃんね。当たるべからず勢いっていうの、こういうの本当もうすごいんだけど。あ来ました。おおならば覚悟はできているな。いや解放するけどさ、覚えといてね。信行をよろしくお願いします。いやすごくね。あ離れちゃったよ。連戦可能の部隊からも集結する観音城。えあはい、今が動くべき時ぞ。こういうこと。衰退した六角形を見る出版した者がいるようです。完全にやってることが空き巣なんだよな。いやいいんですよ、小ずるく立ち回ろう。それもまた戦国の習いよな。時より焼き。あーまあまあ確かにね、わかるよ。やってみせまする。斎藤に痛い目見せてるので我らだしね。さらに願えるしか。長野種富士。あはいはいはい、お聞きいただきたい。これワンチャン北畑とか出てこないですか。蒲生貞秀来ちゃうのか。申し上げますぞ、さっき見逃したのに息を感じたんだね。なるほど、ならば登用しよう。さあ風文武田で2つ見ていきましょう。武田信玄入道、出家するやつか。参りましょう。この頃武田晴信は突如として出家し、法名を徳永県信玄とした。もとより諏訪大明神は信仰していたものの、さほど仏教と縁が深くない男だっただけに、出家の理由は必ずしも明らかではない。なんか横山光輝大先生の武田信玄では、その仏教勢力を利用してやろうみたいなさ、そんな感じじゃなかったっけ。賀岡家太郎との戦いに専念するため、飢饉の解決を願ったため、あるいは後継者の慶喜に守護職を譲るためなど諸説ある。へー、足もそろそろ四十に近い。仏道とやらに救いを求めても罰は当たらんだろう。御仏を敬う姿勢を見せておけば、戦に明け暮れて民にも見放された父の二の舞にはなるまい。すげえ打算だな。だが出家の後も晴信改め信玄は何ら変わることなく総務を総乱史かな、当主として実権を握り続けたのである。そうだよね、今まで通りっていうイメージすごくあるもんね。本当にただ出家しただけだった。さあ、で、もう一つは長坂光方改名か、長官祭ね。寧心長坂。武田晴信が出家し、信玄入道と名乗ると、家中には追従して出家する者も現れた。長坂光方もその一人である。それがしも出家することといたしました。号は長官祭と申します。さようか。何も出家することはなかったと思うが、出家はいたしましても武田家のために粉骨砕身働く心づもりでおります。なんか気に食わねえな。ねえ、へつらってる感がすげえするわ。うむ、励むがよい。後信玄の後継者勝頼に近似し、他の将から寧心とも呼ばれた長官祭だが、彼は彼なりの考えで主君に尽くしたのである。ほう。基本的に武田にね、ああいう裏切り関連系の人はね、僕冷たいですから。大山田クソシゲとかね。で、まあ信行の軍が観音寺に向かってんだよね。今が動くべき時、うん、いやこのまま行けちゃうのかな。六角米がちょっと怪しいかな感あるけど、まあまあ
見てみましょう。てか斎藤高齢化遅れに遅れてるな。あ、ガモが来た。いらせられません。みんな身分が低い。いやこれ本当ホロシューなんとかしないとダメだな。よりやきが来たぜ。よりのり。あ、でも僕はねよりやきなんですよね。このキリシンがね、すいませんね本当にね。あ、甲状腺だ。え、甲状腺やりてえな。届くかな甲状腺。米大丈夫なのかこれ。え、やろうよこれ甲状腺。甲状断念すなや。え、なんで断念したの。兵糧がもうす、あー、なるほど。じゃあ一応じゃあ中断するか。あ、ここはしょうがないね。もう一回改めて体制を立て直していくことにしようね。吉本様、あ、くそ。我らが兵を使わずに吉本様の兵で行こうかと思ったけどダメだったね。まあまあまあ、にしても身分が低すぎるんだよな、どいつもこいつも。これがちょっと参ったな、身分低いのがね。運動整備はいいとして、豊行きますか。あ、金だいぶ貯まってきたね。早く1万5000貯めて稲葉山町に引っ越したいわ。岐阜改名したい、岐阜に。まあ間違いなくしないだろうけど、心の中では岐阜城だから。おお、さすが吉本。おお、ついに上洛ですか吉本様。さすがでございます。この信行にもね、ぜひともぜひとも命令を下され。お、これそろそろ来るんじゃない。あのさ、おい、いい加減にせよ。攻略目標、あ、これね、論功交渉。あ、侍大将2人、滝川に小一郎さんだ。これでかい、これはでかいです。じゃあ長島城を小一郎さんに任せよう。滝川でもいいな、滝川にしようかな。遠当て、ありがたき幸せ。遠当てって何、あった前から。自部隊の鉄砲レベルが3上昇。え、強くね。え、これすごく強くない。あ、軒佐久間、軒上手なんて持ってるんだ。へえ。いや、これ、すごいね。いろんなもんあるな。で、日野城をじゃあ、小一郎さんに任せよう。小一郎さんは金は持ってないのか。いや、なんか、小一郎さんもあってもいいけどね。支えし者みたいなさ。なんかあっても良さそうだけど、そうか。まあまあまあ、しょうがない。あー、ちょっと、地行にじゃあ、何人かつけてあげよう。小一郎さんは特に。小一郎さん好きなんですよ。じゃあ、正久と。刑事はちょっとつけるとしっちゃかめっちゃかになりそうだからな。刑事はやめとこう。刑事は滝川に連なるから、まあ、ここら辺にぶっ込んでいいんじゃないですか。で、代官に、まあ、ポチポチと任命していきましょう。時折明がさ、思いのほか強いんだけど。42-27だけど、知略72もあるんだね。芝はゴミみたいな能力してんのに。時はなかなかできるやつだった。覚えておきましょう。森本智俊の豊が難航している。え、ご助力するする。全然知らんぞ、これ。顔を見てもパッと思い浮かんでこない。でも、友の字があるってことは、北畑の縁者ってことだよね。さすがに諦めたと思っていたんでござるが。ここで貴殿自らが来るとは思っていたよりは本気のようじゃ。そなたは必ず当家の力になる者ゆえ、秀貞に話がまとまらぬと聞いた。何か、いや、望みではあるのか。今の待遇では仕官する気がありませぬ。特に望みがあるわけではないのでござるが、どういうことなんだよ。ブレすぎだろ。一度は拒否した武将を忠誠マイナスに登用する。へえ。おお、あ、これ何？そういうこと？ボーナスみたいなのが乗るんだ。なるほどね。これだと忠誠が、でもマイナスでも別に良くない？あ、11になっちゃうってことか。で、これでさらにお金を少し、金が全然響かん。いや、でも、まあ、とりあえずこれでいっか。
しかしこいつも20年押し込むことなんのか。まあせいぜい頑張ってくれ。お前の喜び、キレンの本気見せていただいた。これだけしていただけるんであればぜひともお使いいたそう。20年でそこに頑張れよ。お使いし、は、殿の刃としてお使いくだされ。かっこいいこと言ってる。あのさ、お使いくだされじゃなくてさ、お使いくだされいっていうさ、あの最後のいがつくだけでさ、なんかね盛り上がっちゃうよね。こう分からねえだろうな。通じる人少ないと思うけど、いやなんかねやっぱあのいが大事なんさ僕には。ちょ、刑事も言ってる。ホロシュー結成キウイしてしまった、ごめんな刑事な。いい加減ホロシューやんなきゃなっていう感はあるんだけど、いけますね。じゃあホロシュー結成しとっか。構わぬぞ。これで家臣たちがホロシューと うるさく言うのやめるだろう。さあじゃあ引き続き、まあとりあえず金を貯めて稲葉山城に本拠地を移すことを目指そう。しかしすごいな吉本様。いやでも相手三好か。三好は強いぞ。千道流言蒲生か。お聞き入れくだされ。蒲生茂綱弱ー。何加えてんのそれ。出産でもするのこの人。いやこれは別にいらんわ。風文足利家の事件、なんか嫌な予感するな。あ、よかった、窓でしたね。長尾かけたら最上落。この二人マブのダチなんだよね。先年長尾景虎が初めて上洛した際には、将軍足利義輝は京に不在で、両者は会津じまいであった。この年再度わずかな友だけを引き連れ景虎が上洛すると、ようやく義輝との対面が叶ったのである。嬉しきことよ。喜んでいる。そなたか長尾景虎か。噂はかねがね聞いておった。なかなか頼もしい武人よの。聞き入られたし。ペラペラ喋って嬉しいな。はっ、恐れ入りまする。この度上洛いたしましたのは関東管領職につき、久保様のお許しを得ようと。分かっておる。範政は関東から逃れてそうだな。とてもその任に耐えぬであろう。よかろう、許す。許された。上杉の静寂が危うい今、そなたは己の力で越後を確実に収めておる。関東管領を継いでも異論はあるまい。いやしかしさ、この風文もさ、このエピソードもさ、すごく献身っぽいと思わない？別にさ、上杉範政が関東管領職譲るよって言ってるんだから、もう勝手にね、上杉の嫡流を継いで関東管領名乗っちゃえばいいじゃんと思うけどね。こういうのをわざわざさ、京にまで出てって将軍にお伺いを立てるっていうのがさ、なんか本当に献身っぽいなって思うんだよね。これが信玄だったら絶対言ってないから、絶対に言ってないと思う。勝手に関東管領どころかなんかもっと持ったものを名乗ってそう、信玄だと。いやこういうところになんか謙信の謙信っぽさって出るなってすごく思うんだよね。かたじけない。ありがたき幸せにて、これで心置きなく関東へ越山して北条と戦う名分が立ち申した。この乱世物を言うのは何と言っても力。この義輝とて将軍の職にありながらも力なき上、今日を何度も脱しておる。我ながら情けなし。元気出してください将軍様。三好、松永、いずれも足利の権威より力にすがる俗物だが、そんな彼らを頼みとせねば今日にとどまることすらできぬ。久保様、いやもうなんだったらこのままねえ影虎について越後に行ってもいいんじゃないですか。もうこの乱れた世にあって、そなたのように古の権威を重んずる者のふと会えたのは貴重な機会であった。何でも協力しよう。構わぬぞ。お、構わぬってよ。関東管領職に家柄が不足していると申すなら、我が名の一字を与えテルトラと名乗るがよい。それで箔もつこうというもの。そうなんだよね。でもテルトラって名乗ってる時期があまりに短すぎてさ、知られてないよね。
まあ、また横山光輝先生の武田信玄の話ですけど、なんかテルトラって名乗った直後に謙信って名乗りましたみたいなのさ、家臣が中心してまたあいつ名前変えたのかみたいなことを言うのよね。いえ、それはあまりに恐れ多い。影虎はまだ上杉の配下久保様から見れば陪臣の地位に過ぎませぬ。ありがたきお申し出ながら、その儀は北条を打ち払い、関東を平定して関連職を継いだ後、改めてお受けいたし所存。そうか、欲のない男よな。まあ良い影虎、そなたはなるべく長く京にとどまって我が支えとなってくれ。はは、承知。すいません、もったいなきお言葉。影虎、微力を尽くしまする。義照と影虎は身分こそ異なれど初対面で意気投合し、それぞれの立場で互いを支えることを誓い合った。この時影虎がどれほど京に投入したか記録は残っていないが、義照の要望により相当な長期間滞在したと言われる。これもなんかね、こう大名がさ領地を離れてそんな長いこと言って大丈夫なんですかって思うけど、いやすごい話だよな。その間、関白の近衛咲久をはじめ京の著名人との交流も深めたという。いやーなんか面白いエピソードだよね、すごくね。謙信っぽいさ、やっぱなんて言うんだろう、正直者の下にはいいことが起きるとかさ。おい正直者、お前大丈夫か。ちょ、言っておいたらこのありさまよ。これは上杉滅びますね。いつものパターンだな。武田伸びんの早いんだよね。いや、ちょっと、なんかな、謙信もうちょっと頑張ってほしいよな。なんとかここで耐えてくんないかな。吉本様の行方も気になるね。おろし決戦、やっとしました。